أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. バダルの参加者なるサハビハズラット・ビラールのことが言及されており、前回のkhutバの引き続き今日もその残りを話すと思います。ハズラット・アブ・フレラが伝えます。聖預言者がハイバルの遠征から帰るとき、一晩中歩き眠くなったら休息のため泊まり、ビラールに言った。今夜我らの礼拝の時間を守れとハズラット・ビラールに礼拝の時間を守り、ファジャルの時に起こしてほしいという意味で我らの礼拝を守れと言った。それで聖預言者とサハバが眠り、ハズラット・ビラールはできる限りナファルの礼拝を行い、ファジャルの礼拝時間が近づいた時、彼は太陽が出る方向に顔を向け、自分の乗り物に頼って座ると、ビラールは斧がラクダに寄りかかって眠りに落ち、太陽が降り注ぐまでビラールや彼の仲間の誰も起きられず、聖預言者は先に起き、そして心配してビラールよと仰せられた。ビラールは言った。聖なる預言者よ、我が両親は汝に犠牲なり、汝を止めておいた存在こそが私の魂をも止めてしまったのです。つまり私も睡眠に降伏された。彼は出発するよう仰せられ、従って彼らは乗り物を少し走らせると、聖預言者はみんなを止め、しばらくしてウドゥをなされ、そしてビラールに向かって命じた。彼は礼拝のエカーマを発表し、聖預言者は日の出の後、彼らみんなに礼拝を指導した。そして礼拝してから仰せられた。礼拝を忘れた人はそれを覚えるときに行うべきです。なぜならばアッラーは我を念ずるために礼拝を捧げようと言ったからです。メッカ征服の日、聖預言者がメッカに入ったとき、ハズラット・ビラールも彼と共にいました。ハズラット・イブネ・オマルは伝えます。聖預言者はメッカ征服の日、メッカに来臨なされ、ハズラット・オスマン・ビン・タルハを呼び、彼がドアを開けてくれると、聖預言者並びにハズラット・ビラール、ハズラット・オサマビン・ザイドとハズラット・オスマン・ビン・タルハは中に入り、ドアを閉めた。したがって彼はしばらくその中にいて出かけた。ハズラット・イブネ・ウマルが言います。私は急いでビラールに尋ねたら、彼は教えた。彼はカーバの中で礼拝を捧げたと。つまり聖預言者がカーバ神殿の中で礼拝を行った。私がどこでと尋ねたら、彼はこれらの2つの柱の間でと答えた。ハズラット・イブネ・ウマルは聖預言者がいくつのラカートを行ったかということは彼に聞くことはできなかったと語る。ハズラット・ビラールは聖預言者が礼拝を行った場所を後で人々に教えていた。ハズラット・イブネ・アビムレカから伝えられています。聖預言者はメッカ征服の日にカーバの屋上でアザーンを発表するようにハズラット・ビラールに命令し、従って彼はカーバの屋上でアザーンを発表した。ハズラット・カリファトル・マシーサニはメッカ征服の日におけるハズラット・ビラールのことに言及しながら述べます。ハズラット・アッバースはアブ・スフィアンを連れて聖預言者の集会に来られ、聖預言者がアブ・スフィアンを見ると仰せられた。あなたに災いあれ、神は唯一だとまだ確信していないのか。彼は言った。どうして確信しないでしょうか。
もし他に神の存在があったならば我らを助けてくれなかったでしょうかと聖預言者はまた言った。あなたに災いあれ、ムハンマドがアッラーの人であることをまだ確信していないのかと彼は言った。まだそれを確信しないと。ハズラットアッバースはアブスフィアンに言った。不幸なる者よ、ベアとしなさい。今ならあなたとあなたの民は命が救われることができると。彼ははい、その通りにすると答えた。そこで彼は仕方なくその提案に従い、本気ではなくベアとしたが、後ほど誠実なムスリムとなった。とにかくベアとしてからハズラットアッバースは彼に言った。さあ、あなたの民のために頼め。さもなければあなたの民は永遠に破壊されるだろう。移住者たちはメッカ出身たちだったから、彼らはメッカの名誉が一度なくなってしまったならばメッカの名誉が残らないだろうと悟っていたから、彼らの心は恐怖を抱き、自分たちが残酷な被害を被ったのに何らかの和解を祈っていた。しかし彼らに対してアンサールはとても興奮しており、聖預言者は頼みなさいと仰せられ、彼は言った。聖なる預言者よ、汝は己が民を憐れみに扱われないでしょうか。汝は非常に慈悲深いお方に増します。さらに私は汝の親族なる同胞でムスリムになったら私も名誉を持つ必要があると聖預言者は仰せられた。さあ行きなさい。そして誰であれアブスフィアンの家に入る者が守られることをメッカで布告しなさい。彼は言った。聖預言者よ、我が家はどれほど大きくて何人かその中に入れると思いますか。そのような大都市の人々はどうして私の家に滞在できるだろうか。聖預言者は言った。それではカーバーの中に入った者も保護される。アブ・ソフィアンはまた言った。それでも人々が残るであろうと。聖預言者はそれでは武器を捨てる者も無事になると言った。彼はまだ人々が残ると言い、聖預言者は言った。家のドアを閉める者も保護される。彼は言った。聖なる預言者よ、通りの貧しい人々は殺されるであろうと彼は仰せられた。それではベラールの旗を準備せよ。アビル・ウェーという一人のサハビがいて、聖預言者がメディナで移住者たちとアンサールをして互いに兄弟化させたとき、アビル・ウェーをベラールの兄弟にしたのです。多分その時ベラールはいなかったか他の便宜があったか知らないが、とにかく聖預言者はベラールの旗を救ってもらい、それをアビル・ウェーの手に渡し、これがベラールの旗で、彼がこれを持って十字路に立ち、ベラールの旗の下に立つ者は救われると布告すべきだと仰せられました。アブ・ソフィアンは言った。十分です。今メッカは救われた。彼は今行ってもよろしいかと尋ねました。聖預言者は行くように許し、リーダー自身が降参しており、ニュースがみんなに届いたかどうかは疑いがなかった。アブ・ソフィアンはパニック状態でメッカに入り、こう叫んだ。人々よ、ドアを閉めなさい。人々よ、己が武器を捨てよ。カーバーの中に入れよ。人々よ、ベラールの旗が上げられ、その下に立ちなさい。すると人々はドアを閉めたり、カーバーの中に入ったり、武器を外に投げ捨てたりし始めた。その間、イスラム軍が町に入り、人々はベラールの旗の下に集まった。ハズラト・ムスリマウッドが述べたように、この事件の最も偉大なものはベラールの旗です。聖預言者はベラールの旗を作り、
ビラールの旗の下に立つ者は安全だと仰せられた。先頭者は聖預言者ムハンマド自身でおられたのに、聖預言者の旗は上げられず、その後犠牲を払った者はアブバカルで、アブバカルの旗も上げられず、彼の後イスラムを受け入れる高貴な者はウマルであって、ウマルの旗も上げられず、彼の後聖預言者の義理の息子ウスマンであった。ウスマンの旗も上げられなく、それから聖預言者のいとことして義理の息子であるアリがいて、アリの旗も上げられなく、それでアブドゥラフマンビンアフがいて、彼について聖預言者は、彼が生存する限りムスリムたちは分裂しないであろうと仰せられたことはあったが、しかしアブドゥラフマンビンアフの旗も作られず、それで聖預言者の叔父であるアッバースがいて、彼は時々聖預言者の前で失礼し、つまり無礼なことを言ってしまったことがあっても、聖預言者は怒らなかったが、聖預言者は彼の旗も作らなかった。その他多くの高貴な者や偉大な方がいて、カリドビン・ワリードはリーダーの息子で、自らも名誉があるもので、アマルビン・アースもあるリーダーの息子で、その他も同じように偉いリーダーたちの息子たちがいたのに、彼らの誰の旗も作られず、作られたならばそれはベラールの旗であった。どうしてでしょう。それは次のような理由があったからです。つまりカーバーが攻撃されたとき、アブバカルは殺される人々が自分の同胞だとみなし、聖預言者よ、我らは斧が同胞たちを殺すであろうかと自ら言ったこともあって、彼はその迫害を忘れ、彼らが同胞であることを覚えていたからです。オマルも聖なる預言者よ、これらの不信者らを殺してくださいと言ったが、聖なる彼が彼らを許したとき、自分の同胞たちが許されてよかったと思ったでしょう。オスマンやアリもまた彼らと過酷だったことは構わないが、我らの同胞たちが許されたと言っていたでしょう。聖預言者自身も彼らを赦免するとき、彼らのうち自分の叔父、いとこ、義理の息子や親愛なる他の親族が含まれ、我が赦免することによって我自身の親族が保護されたということが分かっておられたでしょう。しかしメッカ人たちにいかなる絆も持たず、メッカにおいていかなる力も持たず、メッカの中でいかなる仲間もいない者はただ一人だった。そして無力な状態において彼が迫害されたように、アブバカルもアリもウスマンやオマルも迫害されず、むしろ聖預言者も迫害されなかったのです。前回私が言及したある伝説によれば、ハズラト・アブバカルと聖預言者が親族によって保護されたと述べられ、私が彼らも抑圧されたと説明し、聖預言者もハズラト・アブバカルももちろん抑圧されたが、このように極度に抑圧されたのはベラールのみだと言ったが、ここにもハズラト・ムスレーマウドは彼らが抑圧されていないと言って拒否はしていないが、ベラールのように他の誰も抑圧されなかったと述べています。そしてそれはどのような迫害だったかを詳しく語ったのです。その迫害は熱い砂の上にベラールが裸に置かれたという迫害であった。ご覧ください。5月や6月にあなたたちは裸足で歩くことさえできないのに、彼は熱い砂の上に裸に置かれ、ネイルシューズを履いた青年たちが彼の胸の上に跳ねたりし、アッラーの他にも神があり、ムハンマドは詐欺師であることを発表するよう命令し、彼が過度に抑圧するとき、ビラールは斧がハバシア発音で
アスハドアッラーイラハイラッラー、アスハドアッラーイラハイラッラーと言っていた。つまり、それらの人に向かって、彼の答えは、自分が神の唯一性を理解したから、そんなことの発表はありえなく、ムハンマド預言者は真実な人であるということを知っているのに、彼を詐欺師とは呼べないのだという答えのみであった。そこで彼らはさらに抑圧し始めたのです。夏の暑い月が続くと、その間に彼はこのようにされ、冬になると彼は彼の足にロープをかけてメッカの通りの岩の上に引きずり、彼の皮が怪我をし、つまり皮膚が負傷してしまい、人々が彼を引きずりながら、ムハンマドは詐欺師で、アッラーの他にも神があるということを発表するよう命令すると、彼はアッサドアッラーイラハイラッラー、アッサドアッラーイラハイラッラーを言い出していた。よろずのイスラム軍が入場した今、ベラールは自分の胸の上に踊ったブーツを強報復し、自分が被った残酷な迫害の贖いを今日受けられると考えたでしょうが、聖預言者がアブ・ソフィアンの家に入る者も許され、カーバに入った者も武器を捨てた者もドアを閉めた者も許されたと宣言なされたとき、聖預言者は己が同胞のすべての人を赦免するのはとてもいいことですが、自分が報復をできなかったとビラールが思ったでしょう。聖預言者は自分の赦免したことによって心が傷つけられる者は唯一のビラールだとみなし、我が友情に至った者は彼の同胞ではなく、彼が迫害されたように他に誰もいないということを見て、聖預言者自身が彼をしてこのように報復させ、このようにして自らの預言者の無憫の栄光も残り、ビラールの心も幸せになるだろうと思った。ビラールの旗を上げて、そして彼の胸の上に靴のまま踊り、足にロープをかけて引きずり、熱い砂の上に置いたメッカ人の頭たちに向かって、自分の命と妻や子供たちの命を救いたければ、ベラールの旗の下に入るように告げよと仰せられた。世界の創造偉い、そして人間は権力を得て他の人に自分の地位を報復する準備ができ、その力が与えられて以来、このような素晴らしい報復をした者はいないと思います。ベラールの旗がカーバの前で挙げられたとき、そしてアラビアの高貴な者たちが、つまり自分の足で彼を踏み殺そうとし、ムハンマド預言者は詐欺師だと言わないのかと命令したそれらの高貴な者たちは、シーンが変わって状況が変化した今、急いで走り、妻たちと子供たちの手をつかみ、命が救われるようにベラールの旗の下に連れてきたその時、ベラールの心と魂が喜びのあまり、聖預言者のために犠牲になろうとしたでしょう。彼は自分が報復をするかどうか、または報復をし得るかどうかを知らないが、今やその報復が取られたということを考えたかもしれない。これは私の胸を靴で打ったすべての人は、己が頭を私の靴に下げているような報復で、ヨセフの報復にも勝るものだと彼は思ったでしょう。なぜならばヨセフは父親のために兄弟を許し、赦免したのは己が父親のためであり、赦免されたのは彼の兄弟自身であったが、聖預言者は己が叔父たちや同胞らを一人の奴隷なる者の苦痛のために赦免したのです。したがって、
ヨセフの報復とこれとは匹敵し得るでしょうか。先立って言及されたのはセール・ルハニで叙述され、同じ事件がディバチャ・タフシル・コランでも簡潔に述べられてあり、私がこの説明をするのは、一部の人がこういう箇所では別の解説だと書くからです。詳細と簡潔さを除いて、事件的においても、そして結果的においても、二つの言及に違いはありません。ある人々は大きなポイントを作ることによって違いを生み出し始めるのですが、これは事件的にも結果的にも同じことなのです。とにかく、ここに叙述されたように、アブ・ソフィアンは尋ねた、聖預言者よ、もしメッカ人たちは剣を上げなければ彼らは無事でしょうかと、聖預言者はしかり、斧が家のドアを閉めておくすべてのものは安全でしょうと答えた。ハズラタ・バースは言った、聖預言者よ、アブ・ソフィアンは誇り高いもので、彼が言いたいのは、彼の名誉のためにも何かをするべきだということです。これがハズラト・アバースを引用して加えられたものです。聖預言者は仰せられた。それではアブ・ソフィアンの家に入る者も安全で、そしてカーバ礼拝堂に入る者も、武器を捨てる者も、ドアを閉める者も、家にいる者も、ハキン・ビン・ザームの家に入る者もまた安全でしょうと。それからハバシ人の奴隷であるベラールの兄弟にされたアビーロエフについて聖預言者は言った。我らは今斧が旗をアビーロエフの手に渡し、アビーロエフの旗の下に立つ者にも我らは何も言わず、そしてベラールに向かって仰せられた。あなたは一緒にいてアビーロエフの旗の下に入ってくる者が安全になると布告しなさい。ベラールが一緒にいて布告するということもここに付加されている。これはどんなに奇妙な賢明さを含む命令でしょうか。メッカ人たちはベラールの足にロープをかけて引きずり、メッカの通りもメッカの広場もベラールのために平和の場所ではなく、かえって懲罰、侮辱や嘲笑の場所でした。聖預言者はベラールの心が今日再三再し報復へ傾いているだろうと思い、この忠実な仲間の報復を取ることも非常に重要ですが、我らの報復はイスラムの栄光に匹敵することも大事だと考え、したがって彼は剣でその敵の首を切り落とすことによってベラールの報復を取らず、むしろ彼の同胞の手に旗を渡して立たせ、我が同胞の旗の下に入って立つ者は安全だということを布告するためにベラールを任命したのです。これはどんなに素晴らしく、どんなに美しい報復でしょうか。ベラールが、メッカ人たちよ、我が同胞の旗の下に来て立ち、あなたたちが保護されるだろうということを大声で布告していたとき、彼の心は報復の気持ちが自然になくなり、彼は聖預言者が私のために提案したこの報復よりも私にとってより素晴らしく、より美しい報復はありえないということに気づいたに違いありません。それからハズラト・カリファトル・ムシサニはハズラト・ベラールの忍耐とメカが征服された時の彼の状態に言及しながら述べます。つまりベラールが与えられたこれらの苦しみについては、メッカにおける苦痛の話は先立って述べられたが、メッカが征服された時、胸の上にメッカの偉方たちが踊ったりしたハバシア人の奴隷なるこのベラールが聖預言者によってどのように名誉を与えられ、どのようにして不信者たちから彼の報復を取られたかご存知でしょうか。メッカが報復されたとき、聖預言者はある旗をベラールの手に渡し、メッカ人の頭たちよ、今自分の命を救いたいならベラールの旗の下に来て立ちなさいと発表したのです。
それはまるで胸の上にメッカ人の偉い頭たちが踊ったそのベラールについて、聖預言者はメッカ人たちが自分の命を救いたいなら、その唯一の方法はベラールの奴隷になるということだと彼らに告げたようです。ベラールが奴隷で彼らは偉方であったのに、とにかくどの箇所においても結果は同じで、たとえ同胞に旗を渡してベラールを彼と一緒にしても、そして旗をベラールの名前にしてベラールの手に渡しても結果は同じです。わずかな違いで実験的に同じことに言及され、同じ結果がもたらされています。ハズラト・アブドゥッラビン・アマルは伝えます。イードの日、槍を持って聖預言者の前で歩く習慣があり、手に槍を持つ者一人がイードの日に聖預言者の前で歩き、通常それを持つ人はハズラト・ベラールでした。ムハンマド・ビン・アーミルの伝説によれば、ハズラト・ベラールは槍を聖預言者の前に突き立てていたと述べています。当時イードのための広場があって、それこそがイードの礼拝所でした。ある伝説によれば、ハバシャ皇帝のナジャシーが聖預言者に3本の槍を贈与し、聖預言者はそれらの1本を保持し、1本をハズラト・アリに、1本をハズラト・ウマル・ビン・カターブに与えたと述べてあります。ハズラト・ベラールは両方のイードにも聖預言者が保持した1本の槍を持って聖預言者の前で歩き、よってそれを彼の前で突き立て、そして聖なる彼はその方に顔を向けて礼拝を行っていました。聖預言者の死後、ハズラト・ベラールは同じようにハズラト・アブバカルの前でその槍を持って歩くことも伝説で述べてあります。伝説によれば、ハズラト・ベラールは聖預言者の死後、ジハードに参加するようにシリアへ行ったことが叙述され、このように言及されている。つまり、ハズラト・ベラールはハズラト・アブバカルのもとに来て言った。聖預言者のカリフよ、私は聖預言者が信者の最善の行為はアッラーの道におけるジハードだとおっしゃるのを私は聞いたことがあると言った。ハズラト・アブバカルは言った。ベラールよ、何が欲しいの？ハズラト・ベラールは自分が殺されるまでアッラーの道におけるジハードに派遣されてほしいと答えた。ハズラト・アブバカルは言った。私は神にかけて、そして自分の神聖さと権利を思い出させて頼む。私は年老いて弱々しくなり、死ぬ時は間近ですので、我が元に泊まってくださいと。従ってハズラト・ベラールはハズラト・アブバカルの死まで彼と一緒にいた。ハズラト・アブバカルの死後、ハズラト・ベラールはハズラト・ウマルの元に来て同じことを頼みました。ハズラト・ウマルもハズラト・アブバカルと同じく彼に答えたが、ハズラト・ベラールは同意せずジハードに行くことを主張し、ウマルの前にもそのことを強調していった。ハズラト・ウマルは彼に向かって言った。あなたの後、私はアザーンを発表する責任を誰に任せようかとハズラト・ベラールは言った。ハズラト・サードに、なぜならば彼は聖預言者の時にアザーンを発表したことがあるからです。したがってハズラト・ウマルはアザーンの責任をハズラト・サードに、そして彼の後、彼の子孫に任せ、ハズラト・ベラールが言い張るために彼をジハードに派遣した。これはある伝説ですが、他の伝説ではアザーンの発表についてハズラト・ベラールとハズラト・アブバカルとの間の対話について次のように言及されています。ムサビン・ムハンマドは父親によって伝える。聖預言者が亡くなられ、まだ埋葬されていなかった時、ハズラト・ベラールはアザーンを発表し、彼がアッシャド・アンナ・ムハンマド・ラスールラ
という言葉を自分の口先でアスハドという発音で言ったとき、モスクにいる人々はしゃっくりしながら泣き出し、聖預言者の埋葬の後、ハズラト・アブバカルがアザーンを発表するようハズラト・ビラールに言った。ハズラト・ビラールは答えた。もしあなたは自分と共にしておくために私を自由にさせたならば、私にはあなたが言う通りに従う道しかないが、もしアッラーのために私を自由にさせたならば、解放された目的のために私を自由にさせてくださいと、ハズラト・アブバカルは答えた。私はアッラーのためにあなたを自由にさせたのです。したがって、ハズラト・ビラールは言った。聖預言者の死後、私は誰のためにもアザーンを発表しないでしょうと、ハズラト・アブバカルはあなたの望み通りに任せると言い、その後、ハズラト・ビラールはメディナに滞在し、よってハズラト・ウマルのヒラファトの間にシリアへ出発した軍隊に入って、ハズラト・ビラールもシリアへ行きました。アサドル・ガーバのある伝説によれば、ハズラト・ビラールはハズラト・アブバカルに向かって、もしあなたは自分自身のために私を自由にさせたならば、私をご自分の元に留めてもよろしいが、もしアッラーのために私を自由にさせたならば、私がアッラーのためにジハードに行くことを許してくださいと言った。したがってハズラト・アブバカルはハズラト・ビラールに向かって行ってもよろしいと言いました。ハズラト・ビラールはシリアへ行き、死ぬまでそこにいました。これらの伝説のほとんどは、彼が言ったのはハズラト・アブバカルの時代ではなく、ハズラト・ウマルの時代であったと述べる。そして、ある言及によれば、ハズラト・ビラールは聖預言者の死後、ハズラト・アブバカルの時代にアザンも発表していたという伝説もあります。ある伝説ではこのように述べてあります。ある時、ハズラト・ビラールは夢の中で聖預言者を見た。彼は仰せられていました。ビラールよ、それはどれほど非常なことか。あなたが我を訪れる時はまだ来ていないでしょうかと、ハズラト・ビラールは大きな悲しみの中で目が覚め、彼はシリアにいたが乗り物に乗ってメディナへ立ち去り、聖預言者のお墓参りをし、激しく号泣し始め、とても不安になった。そのうちハズラト・ハサンとハズラト・ホセンも来られ、ハズラト・ビラールは彼らをキスし抱きしめ、そこでハズラト・ハサンとハズラト・ホセンがハズラト・ビラールに向かって、朝のアザンの発表をあなたにお願いしたいと言った。したがって彼はモスクの屋上に登った。伝説者によると、ハズラト・ビラールがアッラーフアクバルアッラーフアクバルという語句を発表すると、メディナは揺れてしまい、そして彼がアッシャドアッラーエラーハと言ったとき、さらに動揺し、したがって彼はアッシャドアンナムハンマドラスールラーという言葉を発表したとき、女性たちでさえ家から出てきたのである。伝説者によれば、その日以上泣いている男も泣いている女性も見られたことはなく、まるで聖預言者の時とこのアザンが思い出され、人々は落ち着きがなくなったのです。ハズラト・ウマルのヒラファトの時代にハズラト・ビラールがジハードに行くように許しを求めた時、ハズラト・ウマルは、あなたがアザンを発表するのを妨げるものは何ですかと尋ねると、ハズラト・ビラールは答えた。私は聖預言者が亡くなるまで聖預言者の命令に従ってアザンを発表し、それからハズラト・アブバカルの命令に従ってそれをやった。なぜならば、彼は私にもたらされた恩恵の管理人だったからです。よって彼も亡くなられました。私は聖預言者がこうおっしゃるのを聞いたことがある。ビラールよ、どんな崇拝行為もアッラーの道におけるジェハードには優越しないと。したがってハズラト・ビラールはシリアへ行き、ハズラト・ウマルがシリアを訪問したとき、彼の要求でハズラト・ビラールがアザーンを発表した。伝説者によれば、その日まで彼が、つまりウマルがこんなに泣くのを見たことがなかったと。ハズラト・カリファトル・マシーサニはハズラト・ビラールの末路の時代に言及しながら、ハズラト・ビラールは末年においてシリアへ行ったと述べています。ここにはまた、人々が彼をめとらせることはなかったということも言及されていますが、彼は複数の結婚をしたことが先立って叙述されたのです。シリアへ行くために、またはシリアへ行ってから結婚相手が見つからないということ
もあり得るが、とにかく聖預言者の時代に彼の複数の結婚が伝説されております。したがってハズラツ・ムスレマウドが述べたように、彼はシリアである家族に結婚を申し込み、そして言った。自分がハバシア人だから望むなら拒否してもよろしいが、聖預言者のサハビとみなして結婚の願いを受け入れるならば大きな恩恵になるだろうと。彼らは結婚の要求を受け入れ、そして彼はシリアに住み始めた。とにかく彼は過去に複数の結婚があって、前の妻が亡くなった可能性もあり、それとも伴っていく妻がいなかったか、あるいはシリアで新婚をしたかったか、いずれにせよ、ここに彼が過去の結婚があったことを明確にするべきです。他の伝説では誰も彼に結婚相手を譲らなかったと述べられています。それなのにハズラツ・ムスレーマウドがこれを述べ、どの背景や状態の下で述べたかアッラーはよく知りたもう。とにかく彼はそこで結婚を申し込みました。そしてそこで彼が結婚され、彼はシリアに泊まりました。本当のことは次の夢の言及ですが、ちなみに結婚の言及が出ました。ハズラツ・ムスレーマウドが述べたように、ある時夢の中で聖預言者が彼のもとに来られ、そして仰せられた。ベラーリよ、あなたは我らを忘れたのか、我らの墓参りをもしないのか。彼はすぐに起きて旅の準備をし、メディナへ行き去り、泣きながら祈って聖預言者の墓参りをしました。当時彼は非常に熱心になり、ベラールが来たということは周知の事実になった。その時大きくなったハズラツ・フセインとハズラツ・ハサンは走りながら来ていった。あなたが聖預言者の時にアザーンを発表していたものでしょうと彼はしっかりと答えると、彼らは私たちにもオノがアザーンを聞かせてくれないかと頼み、したがって彼はアザーンを発表して人々に聞かせた。ハザラト・ウマルはオノがケラファテ時代にシリアで支援金のために会計処理を設け、つまり登録簿や口座などを開始したとき、すべての記録が完成されたとき、ハズラト・ビラールはシリアへ行き、ジハードする人々と一緒にそこに滞在した。ハズラト・ウマルはハズラト・ビラールに尋ねた。ビラールよ、自分の支援金の記録を誰に預け、つまり自分のアカウントを代表することを誰に任せ、ここであなたの代理人は誰でしょうかと。彼はアブールウェに任せ、聖預言者が彼と私の間に確立した兄弟愛のため、私は彼を離れることはできないと答えた。ハズラト・ビラールが真実を言う事件がある伝説でこのように述べてあります。アマルビン・メムーンは父親によって伝えます。ハズラト・ベラールの兄弟は己自身がアラブ人に起因し、自分が彼らの一人だと思った。彼はアラブのある女性に結婚メッセージを送り、彼らは答えた。もしハズラト・ベラールが来るならば我らは結婚を許すでしょう。したがってハズラト・ベラールが来てタシャハドと唱えてから言った。私はベラール・ビン・レバーで、そして彼は私の兄弟であり、彼は道徳や信仰心において良い人ではなく、あなたたちは彼と結婚したいならそれを行い、諦めたいなら諦めてくださいと言いました。彼らは言った。私たちはあなたが兄弟である人との結婚を承諾し、従って彼らは彼の兄弟と結婚を許しました。ザヤドビン・アスラムからの伝説ですが、バヌ・アブ・ボケルは聖預言者のもとに来て、私たちの姉妹をああいう男と結婚させてほしいと頼み、聖預言者は言った。ベラールについてどう思いますかと。再び彼らが来て申し上げた。聖なる預言者よ、私たちの姉妹をああいう男と結婚させてください。彼は仰せられた。ベラールはどうでしょうか。彼らは断って帰り、3回目戻ってきて、聖預言者よ、
私たちの姉妹をああいう男と結婚させてくださいと頼みました。彼は仰せられた。あなたたちはビラールについてどう思いますか？あなたたちは極楽の住民に属する者についてどう思いますか？と伝説者が言うように、従って彼らはオノガ姉妹をハズラト・ビラールとめとらせた。私が先立って述べたハズラト・モスレー・マウドの言及、つまり過去の結婚はなかったということは別の背景や状況のことであるかもしれないが、過去の結婚があり、このような叙述もあります。ハズラト・ミルザ・バシール・アマド氏は述べています。ハズラト・ウマルのヒラファトの時代にある時、彼とアブ・ソフィアンとメッカが征服された時に入信したメッカ人の頭たちの幾人がハズラト・ウマルに会いに来た。私の見解では、ここには彼という語句が付加されています。ハズラト・ウマルのヒラファトの時代にアブ・ソフィアンとメッカ征服の時ムスリムになった他の何人かのメッカ人の頭たちがハズラト・ウマルに会いに行ったとき、偶然にビラールやウマルやソヘブなどもハズラト・ウマルに会いに来たのです。これらのものは非常に乏しくて奴隷であったものだったが、イスラムを受け入れた最小の人々に属していたものでした。ハズラト・ウマルが連絡されると、彼はビラールなどを先に面会に呼んだのです。おそらくまだ無知の時代の影響の残りがあったアブ・ソフィアンは、そのシーンを見ると非常に腹を立てていった。私たちが待つべきで、これらの奴隷たちが先に面会に呼ばれるこの侮辱も私たちが受けるべきだったのかと。そこでソヘルがすぐに彼に答え、それは誰のせいでしょうか？聖なるムハンマドは私たちのすべてをアッラーの方へ招き、彼らがすぐに従い、しかし私たちが遅れた。それで彼が私たちに対して優先されるべきではないでしょうか。ハズラト・ムスレー・マウドはこの事件を次のように述べ、ハズラト・ビラールの身分や地位に言及します。つまり、ハズラト・ウマルはオノがヒラファトの時代の間、一度メッカに来ると、人々が髪の毛を掴んで引きずっていたそれらの奴隷なる者たちが、一人ずつハズラト・ウマルに会いに来始め、当日はイードの日で、これらの奴隷たちの前にメッカの偉大な支配者たちの息子たちが彼に挨拶にすでに来ており、彼らがまだ座っている間にビラールが来て、つまりかつて奴隷であり、人々に抑圧され、先の尖った岩の上に裸に置いて引きずられ、胸の上に重い石が乗せられ、ラートやウッザを崇拝するよう命令されたのに、アシャドアッラーイラハイララのみを言い出したそのビラールであった。ハズラト・ウマルはビラールを見ると、それらの頭なる者たちに向かって少し後ろへどいてビラールに座る場所を譲るように命令し、彼が座った途端にもう一人の奴隷なるサハビが入ってきた。ハズラト・ウマルがまたその頭たちに向かって少し後ろへどいて彼に座る場所を譲るように命令し、しばらくしてもう一人の奴隷なるサハビが入ってきて、ハズラト・ウマルはいつものようにまたその偉大な方々に後ろへどき、彼に座る場所を譲るように言った。それは偶然に起きたことで、神は彼らを侮辱するつもりだったので、次から次へ8人や10人の奴隷が入ってきた。ハズラト・ウマルは毎度その頭たちが後ろへどいて、これらの人々に場所を譲るように言った。当時、大きなホールを建てられず、むしろ多くの人が座れないほどの小さな部屋があったのです。奴隷なるサハバで部屋がいっぱいになると、その偉方たちは余儀なく靴を脱ぐ場所に座り、この屈辱は彼らにとってたまらなくなり、彼らはすぐに立ち上がって出てきて互いに言った。今日私たちはどんなに屈辱されたかを見たのか。私たちに仕えたこれらの奴隷たちが前に置かれ、我らが後ろに退くように
され、よって我らはどきながら靴を脱ぐところについてしまい、すべての人々の目にとって我らが屈辱を与えられたのですと、彼らのうちのより賢い者がこれらの話を聞くと言った。私たちが侮辱されたのは真実ですが、問題はこれが結局誰の悪事のせいで起きただろうかということです。我らの父や兄弟たちが聖預言者とその仲間たちを撃たり迫害したりしていたとき、これらの奴隷たちが聖預言者に己が命を捧げていたのです。今日はムハンマド預言者の支配の時だから、彼の信奉者が誰に名誉を与えるべきかを自ら判断してみてください。それは迫害をするあなたたちであるべきか、あるいはイスラムのために命を犠牲にしていたこれらの奴隷たちであるべきかと、もし彼らが尊敬に値するものであるならば、なぜあなたたちは今日の行動について不平を言うのか。あなたたちがこれらの奴隷たちに同様に取り扱われていないことは、あなたたち自身の戦争の行為の結果なのです。彼らがその賢い者の話を理解していった。我らは真実を理解したが、問題はこの不名誉の治療法はあるかどうかということです。もちろん私たちの先祖は大きな罪を犯したが、結局のところ我らの額からこの屈辱の汚れを洗い流されるその治療法も何かあるべきだということです。彼らはみんな自分がわからないが、ハズラト・ウマルにこの不名誉の治療法を何かを聞いてみましょうと決定しました。ハズラト・ウマルの元に戻った時、会議が解散し、すべてのサハバは去っており、彼らはハズラト・ウマルに向かって、今日の会議で私たちに降りかかった苦痛についてあなたと相談しに来たのですと言った。ハズラト・ウマルは答えた。見てください。動揺しないでください。これらの人々は聖預言者のサハバであり、聖預言者の集会で常に前に座り、私も彼らを前に座らせる以外仕方なく、あなたたちは我が行動に悩まされただろうが、私は仕方がなかったのだと。彼らは言った。あなたが強要されたことは私たちが理解していますが、我らが知りたいのは、この屈辱の治療法は何かあり、この汚れを流い清めるいかなる水もあるかどうかということのみです。これらの若者たちの先祖の英意、威厳や尊厳を見たハズラト・ウマルは、彼らのこの話を聞くと、彼の目は涙がこぼれ、己が罪のためにこれらの人々はどんなに高い地位からどこまで陥ってしまったのかと思い、彼は非常に後押され、彼らに口で答えることはできなく、当時ローマの軍が戦っていた方向に手を差した。つまり今この屈辱の汚れを洗う術は、その戦いに参加して命を犠牲にすることのみだというつもりでした。したがって彼らはすぐに出かけ、己がラクダに乗ってシリアへ行ってしまった。歴史によれば彼らの一人も生き残って戻らなかったのだ。このように彼らは自分の先祖の悪事のせいで、己が額についた屈辱の汚れを自分の血で洗い清めたのです。したがって唯一のことは、犠牲を払わなければ行為に達することはできないということです。そして犠牲を払ったり、最初から忠実で当たりする者は、たとえハバシア人の奴隷であれ、どんな民族にも属する奴隷であれ、いかなる状態においても行為に値するべきだというのは、イスラムの優れた教えなのです。これはイスラムが真実に基づいて定め、そのメリットに置かれた立場で、貧富を問わずすべての人が得るのです。犠牲者であれば、忠実であれば、己が命を捧げるものであれば、すべてのものを犠牲にする人であれば、この立場が得られるのでしょう。インシャアラー、ハズラト・ビラールのこの言及はまだ次回にも続くと思います。الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر